北那須の玄関口、那須塩原駅です。那須塩原駅があるここ東那須の地区は人口約12,000人。新幹線で通勤通学できる便利さもあり、人口は順調に伸びています。駅の東口から5分ほど歩くと東那須の公民館があります。地区の行事やイベントの多くは公民館や那須塩原駅周辺を拠点として行われています。地区を南北に縦断している球磨川は古くから地元の人たちに親しまれてきました。西那須の地区との境にある錆川と同じく地面の下を水が流れています。そのため東那須の地区のほとんどが水無し川ですが、隣接する大田原市に近づくと水が湧き出して清らかな流れを見せてくれます。上流から下流に向かって球磨川に架かる橋とともに東那須の地区の一部をご紹介しましょう。球磨川には多くの橋が架かっています。橋の名前からその土地の由来を知ることもできます。地区内の学校はすべて球磨川に沿ったところにあります。小学校は明治7年の創立以来140年以上の間球磨川とともに子どもたちを見守っています。東那須の中学校は昭和22年創立で60年以上子どもたちと共に過ごしています。大原間小学校は明治7年に創立され140年余りの時を地区の子どもたちと共に歩んでいます。駅の東口から車で6分、球磨川沿いに位置する丘陵地帯が東那須の公園です。この公園は地域のシンボルとして皆さんの憩いの場になっています。6月から7月にかけては約2万株、数十種類のアジサイが咲き誇り、梅雨時の清涼剤として来園する人たちの目を楽しませてくれます。3月から4月にかけては水仙、4月には桜が満開となります。季節に応じて変化する木々や花々は地域の人たちが毎年球根植えなどの手入れを行っているため、いつ来ても違う表情を見せてくれます。球磨川の流れとともに育まれてきたこの東那須の地区に一度足を運んでみませんか？